私一人になったからって安心するんじゃないよ。帝国将軍の底力を見せてやろうじゃないか。先行よ、お飛ばしれ。坊や、よくここまで来れたね。だがその悪、俺を甘く見るなよ。私の手にか剣となれ。かの者を守りたまえ。わしにもまだかの者に風のごとき軽さを。この美しい私がこんな海のなんかあって死ぬわけな。漂流兵団イメルダ、手強い相手。おい、あれを見ろ。陸地が見えるぞ。ベルゼリアに着いたのね。いよいよ敵の本拠地へ乗り込む。敵も黙って我々を通してはくれないでしょう。これからはみんな、もうベルゼリアは目の前だ。油断するなよ。俺が頑張らなくっちゃな。
禁断の地ベルゼリア。そこは数百年の昔、光の末裔たちがボーゼルを打ち破ったとされる海と山脈に囲まれた土地である。混沌の神が封印されたとも伝えられるこの呪われた大地が遥か水平線の彼方から姿を現してくる。入り江を見つけて上陸しようとした時、ボーゼルに操られるダークプリンセスが彼らの前に立ちふさがった。
どうあがこうとも、お前には魔剣の封印を。もうすぐ準備が、どうだ、滞りなく、貴様。頼もしい限りだな。ほう。ここが、急いで上陸しましょう。やはりね。ここ、ラーナか。もうすぐ。わかってる。邪魔する奴は。厄介なことに。でも、確かにそうだ。おそらく、坊主。できるだけラーナを傷つけないようにし。だがな、ヘイン。戦場では、敵に情けをかけて。レスターの気持ちもわかるよ。二人とも、俺に任せて。